トさん。私は子供じゃありません。どうして子供の次が老婆なんですか？相変わらず面白い人ですね。トロピカルな気分ってどういう気分なんですか？どうしたんですか？こんな時間に。ええ、そうですけど、夜間の出歩きは推奨されていないんです。強制ではありませんが、あまり褒められたことではないという規約です。そんなところだと思います。さあ、私は別に夜外に出てもすることがないので構わないのですが。はい、泉さんですか？見ませんでしたが。ん？え？あ、はい。でも私、水着持ってないし。はい。本当に強引ですね。明日ですか？はい。はい。もともと宿舎のホールに人がとどまる必然性が、ここのラウンジ、自室でしょうか。あまり夜は出歩かない方が。アルバート、あなたこそここで何を？言葉に気をつけることね。私は財団から視察に来たものなのよ。教授にお話があったのよ。あなたに言う必要はないわ。知りたかったら教授に聞くことね。
の縄張りでうろつくとはいい度胸してるんじゃねえか。あれ？あるか。しょうがないな、ほら。大丈夫だよ、痛くしないから。ほら、じっとして。怖いことなんてないって。結構出血したな、汚れちまうぜ。お前、何気分出して言ってんだよ。たく、相変わらずぶっ飛んでんな。立ち話もなんだ。バーカ。来なよ、こっちだ。ちょっと着替えるから、その辺に座っていてくれ。バーカ。まあ、俺のプライベートルームってところだな。相変わらず見てて飽きないやつだな。おい、誤解されるような解説しないでくれ。この机でそこまで妄想できたの、あるが初めてだよ。呆れてんだけど。まあな。それしかないのかよ、まったく。まあ、あるには無用の長物だろうがな。それより何の用だい、こんな夜更けに。はあ、死んだら死にきれるんじゃないか。死にきれないってのは死んでないってことだろ。じゃあ、愛のメッセージとやらを伝えられなかったとき、アルはゾンビになるのか。面白そうだから、愛のメッセージとやらは聞いてやんない。さあ、早くゾンビになれよ。お前、俺のことバカにしてるだろ。面白そうだから、愛のメッセージとやらは…お前…あんまりジロジロ見るなよ。いくら俺だって多少気にはするんだぜ。な、何をって、その男の視線をさ。へ、どうせいろいろな女たちに同じことを言ってるんだろ。え？殴るぞ、おい。おふざけはこのくらいにしてだな。俺も実を言うと、アルに話があったんだよ。ジョークじゃないんだぜ。ほら、昼間話しそびれたろ。もうしょうがないな。ほら、ここデザイアに関することで。お前、よく新聞記者なんてやってられるな。
でさ、その新聞記者のアルに話があるんだよ。ああ、これって口外していいのかわからないんだけど、ここでの研究に関してさ、表向きはね、あくまで風聞なんだが、どうやらここの研究所では軍事兵器の開発を行っているらしい。ああ、いいぜ。それはアルが新聞記者だからさ。なあアル、俺は俺なりに物事の善悪を判断して行動しているつもりなんだ。いくら秘密と言われても、その心情に反することはできない。たとえここをクビになってもね。その話をしているところを偶然立ち聞きしたんだよ。教授と、あと、ミス・グランチェスタらしいんだ。ああ。もちろん冗談じゃない。信じられないのか？俺が嘘をついているっていうのか？じゃあ、何もしないってことかい？じゃあ、まるっきり無駄じゃなかったんだな。なあ、アル、俺のことを軽蔑したかい？俺一人がみんなを裏切るようでさ、みんな団結しているのに、俺だけはぐれてアルにこういう話をする。ん？ああ、俺の場合、客観的に見てどうなのかな。本当かい？俺の胸ってそんなにいいのかい？なんだかくすぐったいな。もうデザイアのことに関しては話したぜ。ありがとうアル。なんだか気分が少し楽になったよ。おい、調子に乗んなよ。ったく、ちょっと気を許すとすぐに突き上がるからな。全く目が離せないぜ。そんなこと言ってくれるのあるだけだぜ。ちょっと気を許すとすぐに突き上がるからな。なんだい？ああ、何でも聞いてくれよ。嫌な予感。お前ってそれしかないのかよ。断言すんなよ。わ、そう言われるから嫌だったんだよ。俺だって好きででかくなったわけじゃない。え、バカ、そんなことが慰めになるか。もう変な質問には答えないからな。え、本？だから言ったろ、勉強しているのさ。何のためにって、なんだよ。俺の夢さ。シルビアなんて女みたいな名前に負けないためにパイロットを目指すのさ。なんでがっかりするんだよ。なんでだよ。女のくせにパイロットなんか目指してるからだろ。ああ、それは。じゃあ言うよ。大空を飛ぶ爽快感、俺の操縦によってどこにでも行けるという満足感、高揚感、
俺はこだわっちゃいない。俺はこだわってなんかいないけど。違う。嘘つけよ。言葉遣いが女っぽくないとかいろいろ言ってきたじゃないか。それが女っぽくないってんだろ。嘘だ。なんでだよ。なんだよ。嫌いじゃない方だな。ん？それがどうしたんだよ。そうだな、確かに。俺が女らしさを捨てようとしても、ことさ、バカ。じゃあ俺も玲子さんみたくなれるのかな。ああ、俺玲子さんみたくなるのが夢だったんだ。なれるか？本当か？なんだか生きる喜びを見出せそうだ。俺にとっては大事なことなんだ。ある？鼻の下が30センチくらいになってるぞ。しかし、今だ。バカ。ある。大丈夫か。だってあるがいきなり。なんだかたくさん話を聞いてもらったな。バカ言ってるんじゃないよ。でもちょっぴり気分が楽になったような気がする。まったくしょうがないやつだな。なんだかたくさん話を聞いて、バカ言ってるんじゃないよ。ちょっぴり気分が楽になったような気がする。まったくしょうがないや。もう行くのか。バカ言ってんじゃないよ。いろいろと話聞いてくれて、Thank you.
なんだ、例のお調子者か。よう、お調子者。いつもの調子はどうした？こんな夜更けに何してるの？女と相引きか？おお、それは奇遇だな。俺たちもちょうど散歩をしていたんだ。何睨んでるんだよ。もっと楽しくやろうぜ。まるでガキだな。焦って、相変わらずお調子者だぜ。誰がゴリラだ。手鏡をかざして何をしてる。相変わらずお調子。おい、誠、返事をしてやれよ。恋人が話しかけているぜ。ある、私、何でもないの。ごめんなさい。本当、何でもないのよ。帰るとはその、ちょっとお話をしていただけなの。誠は嫌だってよ。なんだと、このお調子者が。二人ともやめてちょうだい。私、振られたな。おい、お調子者。ふん、昼間のラウンジではうまいことやったが、実力の差がありすぎるんだよ、バカが。ま、お調子者相手に本気になったって仕方がない。何も知らないバカだからな。内緒だ。ごめんなさい。今は一人でいたいの。カイルは、彼は関係ないの。おやすみなさい。
バートさん。びっくりしちゃって、その、ごめんなさい。ごめんなさい、室内フォンを使えばよかったのでしょうか。アルと一緒に寝ていたの。はーい。お取り込み中にお邪魔してしまって。私は大丈夫ですから、お気になさらないでください。ねえ、シェリルさんってアルの恋人？やだ。だって仲が良さそうなんだもん。アルバート？ティーナも恋人にしてくれる？アルバートさんのことは好きなんですよ、彼女。そうそう、シェリルもそうだよね。やだ。え？あ、そうでした。言いつけがあったんです。教授がお呼びでした。はい、何でも取材許可を出すということで、教授のお部屋まで来てほしいとのことです。あ、そうでした。私は今日お休みをいただいたもので。研究所の方は慌ただしかったんですが。はい。ええ、でも水着が。これ。はい。で、はい、行き。私は別に構いません。ティーナ、一緒に行く？うん、行く。シェリル、大好き。ありがとう。じゃあその間、私がティーナの面倒を見ておきましょう。はい、急にいただいた休日ですから、特に予定もありません。はい。早く帰ってきてね。Thank you.
どうしたのよ。そうなの。いいえ、別に慌ててはいないわ。ただアルの顔を見たものだからちょっとドキドキしてしまったのかもね。相変わらずバカみたいで安心したわ。そういえば誠、元気なかったわ。それがわからないから聞いているのよ。昨日はその誠と仲良くできたんでしょ。もうちゃんと答えてちょうだい。帰る？どういうこと？わかったわ。私が誠に聞いておいてあげる。しょうがないわね、二人とも不器用で。そんなこと言ってるから。もうしょうがないわね。研究施設という環境が環境ですからね。つまり職員がノイローゼとかになるケースが少なくないの。飲み屋？あるらしい発想ね。そうかしら。じゃあ女性はどうするの？もうそっちの発想しかないの。あるにとってはでしょ。こら、どこを見ているの。子供みたいじゃないの。まったく大きな子供ね。ありがとう。おだてても何も出ないわよ。何の話をしているのかしら。しょうがないわね。私が誠に聞いておいてあげるわ。しょうがないわね。私が誠に聞いておいてあげるわ。長々と評論をどうもありがとう。もう皮肉の通用しない人ね。じゃあ行きましょうか。どこに行って、研究所に決まっているでしょ。取材をするのではなかったの。アルのことを見ていたらもうどこかに飛んで行ってしまいそうなんだもの。だーめ、研究所内の受付までついていきますからね。さあ行きましょう。ちょっとある？さあ研究所内の受付までついてきてあげたわ。何か言ったかしら。あら、アルバートさん、お待ちしていました。ありがとう。クリス？ある。ずいぶんと仲が良くなったよね、クリスさんと。別にいいのよ、昨日と同じ。どうしたのよ。変な人ね。じゃあ私は外で待っているわ。しっかりね。
本当に面白い人ね。大丈夫よ、昨晩のことは言わないわ。そこまで野暮じゃなくてよ。じゃあ教授の部屋へご案内するわ。ステラ教授、アルバート・マクドガルさんをお連れしました。どうぞ。いい顔になってるわよ。頑張ってらっしゃい。こんにちは、アルバート。仕事とは堅苦しいものだわ。分かって。アルバート、私は教授の付き添い人よ。そう、不当ないし不利益なインタビューにならぬよう適時助言をさせてもらうわ。その心がけはいいことだわ。ただ記者の多くは自己の好奇心に基づく主観を真実と勘違いすることが往々にしてあるの。あるいは真実と捏造して記事にする。それを見極めるのも私の務めなの。もちろんよ。私はあくまで裏方。ただし録音は許可できないわ。ようこそ、アルバートさん。初対面ではないのだけど、一応形式に乗っ取らせてもらったわ。では私のこともファーストネームで呼んでいただこうかしら。私はマルチナ・ステラドビッチ。総監督としてこのデザイアに従事しているわ。そうね。構わないわ。無駄口はやめて早くインタビューに入りなさい。デザイアは全長2キロほどの小さな島。そこに研究所、宿舎、飛行場、メディカルセンターなどの施設が設けられ、124人の職員が勤務しているわ。まず第一に、都会の雑踏から離れることによる研究能率のアップ。自然環境は人間にゆとりを持たせ、頭脳の働きを活性化させるという期待のためね。第2に、保守のため。ここで行われている研究はグランチェスター財団の地の水を集めたもの。その研究成果が外部に漏れるようなことがあってはならないのよ。保守性が高くなることによるメリットこそあれ、デメリットはほとんどないのが現状ね。保守性を高くすると、アルバート、風聞を頼りに聞くとはどういうつもり？そんな質問は受け付けられないわ。そのような風聞は全くのデタラメです。ええ、私は軍事兵器などのために研究をしているわけではありません。どうぞ。そうです、それは研究上の秘密のため言うことはできません。我々というのはどのような人を指すのかしら。
漠然としすぎているわね。もう少し財団にとってどのような恩恵が？社会的ステータスの向上かしら。達成感と給与アップ、研究者としてのネームバリューの向上、違うわ。私にとってこの研究は重要な意味を持つわ。そこまでよ。それ以上は個人のプライバシーの問題になるわ。質問を変えなさい。質問を変えなさい。誰がイカズゴケかしら。アール、あなた口に出して言っていたわよ。どうぞ。影響を与えています。いろいろな面で。ステラドビッチの環境と人類の融合は、その後生物学や生態工学、医学などにも影響を与えました。つまり一つの学説にとどまらず、一つの公理系を確立させ、それが多くの研究のベーシックモデルとして参照されているわ。つまりエコロジーをベースとした環境工学の応用というカテゴリーにおいては、彼の論文に影響を与えられるのはむしろ必然であるということね。展望？私は成就した時、私はこの輪廻の鎖から逃れられるのかもしれない。そう。ここまでかしら。何？こんなところかしら、教授。そうね。ではインタビューを終了するわ。終了時刻をもう2分も経過しているのよ。弁明の余地はないわ。インタビューは終わり。そんなザレ事が。まあ和美さん、取材じゃないというのだからいいじゃないです。何かしら。ええ、職員の人たちには休暇を与えました。でもアルにとっては残念かもしれないわ。泉さんは技術主任という役職のため休暇はありません。そう言ってもらえると助かるわ。何かしら。ええ、玲子さんやドクターから伺っているわ。身元の紹介は玲子さんに一任しています。彼女に聞いた方がいいんじゃないかしら。記憶喪失症にはよく見られる症状ね。そう、可愛らしい名前。お話はそれだけかしら。私の死んだ娘が同じ名前だったけどだからどうだというわけではないわね。取材終了は不服かしら。
小なことね。話はそれ。何をやってるの？インタビューをしないのなら打ち切るわよ。ある、ひょっとこみたいな顔をするのはやめていただけるかしら。分かってもらえ、インタビューはし、話はそれ。取材終了は不服かしら。師匠な、干渉する必要はなくてよ。話はそれだ。まだ他に？分かった。話はそれ。取材終了。師匠なこと。干渉する必要はなくてよ。干渉する必要はなくてよ。話。取材。師匠なことね。話。まだほ。ご苦労様でした。研究室の写真撮影は明日でしたね。楽しみにしているわ。どうだったの？インタビューは。その顔を見ると得たものは少なくなかったようね。さてと、ええ、エステサロンにこれ。冗談よ、メディカルセンターに行って見てもらうの。いいえ、まあ定期検診というところね。体を気遣うことは若さを保つ秘訣よ。何かしら。変わったこと。そうね。そういえば研究員さんたちの多くが休暇をもらっているみたいね。でも教授は時々不定期に休暇をお出しになる方だ。さあ、私にはちょっと内情まではわからないわ。じゃあね、ハル。まあ、失礼ね。お疲れ様。かもなく不可もなかったようね。教授はどうだった？そんなことを聞いているんじゃないわよ、もう。なぜ休暇のことを知っているの？そう。教授はなかなか手ごわかったでしょ。それは珍しいわね。彼女はポンポンと明晰に回答を出すタイプよ。ねえ、どんなことを聞いたの。ずるいわね。じゃあ私もいいことを教えてあげない。交換条件ね。コーステラドビッチ教授の。
そうだったの。いいわよ。じゃあ今晩私の部屋に来てちょうだい。そう。バカ、何勘違いしているの。誠のことよ。変な約束はしてないわよ。まったくもう、すぐにそうなんだから。そういえばシルビアのことなんだけど。ええ、それがちょっとおかしいのよ。ううん、そうじゃないの。何でも女として男に見られるためのノウハウみたいの聞きに来たわ。まるで好きな男の人でもできたみたいな。ある？あなたまさかシルビアに手を出してはいないでしょうね。あなたくらいしかいないじゃないの。うん、そう言われてみればそうね。とにかく今日の夜に来てちょうだい。蹴るわよ。とにかく蹴る。ある？ある？ある。そんなことはないんだけど。なあ、ある？俺もさ、玲子さんみたくなれるのかな。そうか。じゃあな、俺仕事しなくちゃ。バカ言ってるんじゃねえよ。Thank you.
リルがティーナに着せてくれたの。アルバートさん。ねえねえ、ほら見て、このパンツ。ちょっとティーナ。シェリルが貸してくれたの。素敵でしょ。ねえ、早く海に行こうよ。お願いですから、ドアを閉めてください。アルバートさんが部屋に入ってきて、どうするんですか？しまって。はい。アール！うん！はい。アール！早く！子供は元気でいいですね。ええ、服の下に。アルバートさんはどうされるんですか？よかった。じゃあ、ねえ、アル、アル、アル。
あなたたち、ここで泳いだの？ねえ。バカなこと。すぐにシャワーで海水を洗い落としなさい。そこのあなた。あなたはデザイアの研究職員ね。名前、シェリル・シャトレート。現在反応装置の制御を仰せつかっています。海での海水浴は禁止されているはず。職員のあなたが聞いていないはずはないでしょ。はい。でもちょっと泳ぐくらいなら問題がないと。時間はこの際関係ないわ。規則を破ったか否かが問題なのよ。あなたにも呆れたわ。職員を抱きつけて規則を破らせると。あまり目につくようだと取材も中止せざるを得ないわね。ある、あなたの行動は目に余るのよ。とにかく自室に戻ってすぐにシャワーを浴びること。シェリルさん、そしてアルバート、二人は今日一日部屋で謹慎していなさい。関係ない？彼女は今ここにこうして自らの意思で規則を破ったにもかかわらず。ではアルバート、あなたの謹慎期間は2日とします。それが嫌だったら今すぐ帰国することね。ごめんなさい、私が悪いんです。ちゃんとお部屋へ帰ってシャワーを浴びて、今日一日は静かに過ごしますから、許し。わかったわ。とにかく三人とも早く部屋に帰りなさい。ありがとうございました。帰りましょうか。ううん。今日は本当に楽しかった。耳塞いでたから、なーんにも聞こえなかったの。はい。エル、一緒にお風呂に入ろう。あは、面白かった。では、私はこれで。はい。ティーナを、ですか？それは構いませんが、大丈夫なんですか？はい、番号は12。はい、わかっています。何？うん、シェリルと遊ぶのね。戻ってきてね。はい。じゃあティーナ、一緒に行きましょう。うん。本当にお日柄もよく。
でも、やっぱりちょっと忙しくて。ごめんなさい。そうね。あの時は怒ってごめんなさい。お暑いわね、お二人さん。レイコ。ここにいてはお二人さんの邪魔かしら？違うの。アル、ごめんなさい。私もう行かなきゃ。ちょっと、どういうこと？誠行っちゃったじゃない。もう、お世話の焼ける人ね。アル？今日の夜、忘れないでちょうだい。君は確か立ち聞きかね。あんまり行儀がいいとは言えないな。まあいい。でどうかね、ティーナの保護者君。そうか、それは何よりだな。
知り合い？ふん、知り合いと言えなくはないな。知らないお嬢さんではないし。では失礼するよ。アルバート、これだから新聞記者という輩は。アルバート、あなた実質謹慎ではなかったの？なぜ3階に？アルバート、あなた何か知っているんじゃなくて？嘘おっしゃい。ではなぜティーナを海に連れて行ったの？
いまいち視線が決まらないわ。こう、こうして、こういう感じかしら。ポーズが決まらないわね。褒めてくれるかな。あ、くれるかしら。いつからそこに。バカ、出てけ。さっさとここから出て行ってくれ。バカ野郎、そんなことじゃない。さっさと出て行かないと。俺の前から消えて失せろ。ある。その、さっきはごめん。違うんです、ティーナが。ティーナがいなくなってしまったんです。私がラウンジに飲み物を買いに行ってる間に部屋からいなくなってしまって、ごめんなさい。私がついていながら。は、はい、はい。わかりました。はい、わかりました。